こんにちは、堀口教授です。今回は、なんで帰ってきたかと、最近の話をちょっとしたいなと。9月の練習はどうでした？アメリカで、9月1週目帰って。そうですね、9月に帰って、まだちょっと調整みたいな感じで体を慣らしていく期間みたいな感じで9月は練習してましたね。で、タイミングよくっていうか、次の対戦相手になる甲斐選手が10月12ですね、12の大会出るっていうので、雷神さんがゲストで呼んでくれて試合を見に帰ってきました。で、帰ってきてるついでにその整体とかも行ったりしてきましたね。今回滞在中なかなか大変な工程だったと思うんですけど、堀口選手も学生の旅行じゃねえかよって金なし旅行じゃねえかよ貧乏学生の旅見てたなと言ってましたけど、10月の10日、そうですね、10月の10日に、フロリダを出発して日本に向かってきて、そこでまず、日本に着いて、16時間ですかね、ぐらいかかって、乗り継ぎがあるんですけど、ヒューストン経由、ヒューストン経由で、乗り継ぎあって待ち時間合わせて、16時間とかかかって、そこからなんか台風の影響で電車が止まっちゃったりとかあったんで、日本着いてすぐに自分は大阪の大会見に行くんで、本当だったら12日の朝早朝に新幹線が動いてれば出るはずだったんですけど、大阪に向かうはずだったんですけど、台風の影響で新幹線が止まっちゃってるんで、その前の日に、11日に大阪に向かわなくちゃいけないっていうことで、12が全終日運休、そうですね終日運休11の夕方帰ってきて、で、病院とか治療行って、そうですね、そして東京駅行って、夜8時台の後半ぐらいの新幹線乗ろうとしたら、すごい、混雑してて、これは乗れる状況じゃないと、判断して、車で大阪に向かうことになりました。車で途中まですごい快適に進んでたんですけど、途中沼津過ぎて富士インター、で事故かなんかね、すごいもう渋滞っていうか動かない、もう車が全然止まっちゃってて、そこで富士インター手前5キロを進むのに6、7時間7時間ぐらいですよねそのまま順調にいってれば夜中の2時3時には大阪の雷神さんが用意してくれたホテルに着くかなと思ってたんですけど、途中で動かなかった理由何なんだろうね、あれ。動かなかった理由分かんないですけど、富士と清水の間が高波で通行止めで、で下が使えてたのと、あと居眠りしてたやつがいますよね途中で心折れて途中で車が止まってて、何してんだろうなと思ったら、もう寝てましたね過ごし方は寝たりテレビ見たり話したりしながら、車の中でほぼ一泊みたいな感じでしたね。でその渋滞6、7時間で抜けて一番近くのサービスエリア寄ったら、食料が全然なくて腹減ってたんで、その時すごいこってこての揚げ物しかなかったんでそれを買って食べましたね。大阪の雷神さんが用意したホテルに着いたのが次の日の、東京駅出たのが9時11日の9時、21時ですか、21時で大阪の目的地に着いたのが次の日の朝の10時でしたね三重から最後の大阪。そうですね、三重から大阪のそのホテルまで
運転しましたね。ホテル着いて、10時ぐらい着いて、でそこからちょっとホテルで仮眠取ったりして、で午後がその試合があったので、その試合を見に行きましたね。中井君の試合を見た感想はやっぱ強いなと、反応スピードが速いなと思いましたね。でそれを見て自分も対策を練って、次につなげようかなと思ってます。それで大阪大会終わって、ホテル戻って、で次の日が自分がワンチャンピオンシップの解説があったので、電車止まってたので、ホテルでちょっと仮眠取って、両国両国の東京であったので、次の日新幹線がすごい止まってたので、もう動く保証がなかったので、ちょっと早めに3時半ぐらいに出てきましたね。それである程度走ってて、朝方の5時ぐらいになってネットで走りますよって出たので、名古屋でちょっと新幹線に乗り換えようと、自分とマネージャー2人で、1人だけ車を運転その1人は本当申し訳ないですけどそういう感じで東京に無事着きましたね。両国着いて、その解説デメトリアス・ジョンソンとかの試合を間近で見て解説をしたり、そんな感じでしたね。注目した選手とかいましたか？やっぱりそのジョンソンとか DJ とかはやっぱ変わらない感じだな。前もやっぱ動き良かったんですごいなと思って見てましたね。何年前対戦したの？4年5年4年4年かな、4年前ぐらいですね。自分も2日ぐらいちゃんとベッドで横になってないので、4日ぐらいちゃんとベッドで寝てないので、さすがにきつかったですね、最後は。で13に帰ってやっと自分家のベッドで寝ましたどんぐらい寝た？いやでもいつも通り8時間ぐらいとかですね。辛い東名高速だったり、こんな感じで飲み物とか、席ガン倒ししてでもあんまりそういうの体験しないので面白かったですよ。学生旅行みたいな面白かったです。